あのだ。今日は僕が普段使っている愛用リップたちを紹介していこうと思います。今日はちょっと歌を歌った後なので顔のメイクがヨレヨレで汗だくかもなんですけど、ご理解のほどよろしくお願いします。はい、このように唇に色がないというか何も塗ってないとこんな感じです。今日紹介していくのはこいつらだ。先に残念なお話しすると、基本的にピンクが多いです。青とか紫とかは使わないので、緑とか好きな人はここで示談してください。まず何も塗ってないのでリップクリーム、ビビプロ。これは普段もう何本目かわかんないぐらい昔から使っております。よく唇の皮がむけるけど、これ塗ると治るので、これは本当におすすめだ。まず出てきたのはシャネルルーチュアリュークインク140番。これはですね、本当にめちゃくちゃ良くて、自分の字の唇の色と全く一緒みたいな、ちょっとそれを強調するよぐらいの色です。これは薄いです。かなり自然な色なのでいいですけど、もうとにかく売ってないです。続いて登場するのがこれだ。フェー。はい、後から調べたらフィーでした。これもさっきと一緒で薄いピンク。これはホンダのバイクちゃんが似合うと思うって言ってプレゼントしてくれました。これマジで何番？二つとも大体の色とかに似ております。なので人の、はい、粘膜の色って感じです。データを記録するよ。セーブしました。フィーノがより発色はいい気がして、シャネルのがかなり落ちづらいです。次がこれだ。エルメス、エルメジスティプルリップオイル02番。コラユビア、コラユビガラードです。これもアリボボちゃんに赤の色の方を誕生日にもらったんですよ。それが良かったので、ちょっとオレンジ系のやつを買いました。結構オレンジ系が自分には似合うと自負されております。結構オレンジ、こういう動画初めて撮るからやっぱめっちゃ下手くそです。ごめんなさい。
そして次がデイジー役ジョーシーデイリュイテント02番です。これもオレンジですね。これさっきの色と似てます。ちょっとこの日の服には全く合ってないんですけど、僕は自分の肌がオレンジ系だと思うので、なんだっけ、ブルベとかイエベとか、なんかあのベで、ベの種類で分けられてるじゃないですか。あれはもう僕完全に自己嫌悪ですけど、あ、じゃあ自己主張で、ん？自己見解ですけど、僕は家です。だからオレンジ使うこと多いです。ちょっと次のリップ塗るのには色が邪魔なので、こっちは落とします。はい。ちょっとすいません。ちょっと、でも、これでオフができました。なので、重ね塗りしても大丈夫です。次、この2つを紹介していくよ。またまた、シャンネル、ルージュ・アリュール・ラック。74番エクスペリモンテ、エクスペリモンテ、これめっちゃ赤いです。これは、唇の中の中心の方に塗っていくんですよ。こうやってちょっと間違えて出しすぎた、大きくなっちゃったんですけど、本当はもっと中心だけとかにつけさせていただきました。いつもは。これかわいいし、落ちづらいからめっちゃおすすめケロ。そして次は、チルチル。マイクロリップオイルローゼです。どういうこと？どういう仕組み？これ本当に原理が分かんなくて、結構頑張って戻そうと思ったけど無理でした。でも上から塗るともうプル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 ってなるので使えますね。まあ使うのはまあライブじゃない時とかテレビとかはたまに使えるかな。髪の毛が口につかない気温がない時に使えます。このように着々とメイク紹介をこなしているわけなんですけども、ひろゆきにはこういうことができないと思い、調子に乗って普段使ってないリップまで紹介しちゃいました。リエズローズってやつ使います。普段使ってないとはいえどたまに使うんですけど、ちょっと茶色っぽいと言いますか、大人っぽい色合いになってます。リップすぐなくすので、なくなった時なんかドラッグストアかなんかで買いました。
最後の以外は本当に毎日用途用途で使い分けて愛用しているので使ってみてケロ。ありがとうございました。